はい、坊ちゃん。今日は取らんとこうかな思ったけど、ね、取ることにしました。ね、鳴らす訓練。これで一番ね、大切なのは一応、ね、やっぱりうんこの状態を見るいうのが一番ね、大切なんですよ。ね、これ下痢気味になってきたらストレス感じてることになるからね、ちょっとそこだけね、注意しとかんと、うんこの状態だけはね、一番チェックしとく。が一番かな。もーちゃん、さあチュール怒ってるしな、何もせんかったらええとか言うね、コメントとかまだあるんですけどね、あの何もして、ま、毎回言うけど何もしてへんで2年間あの慣れない状態です、この子は。まあ誰にもまだこの子あの抱っこもできないしね、拾うことはできないと思います。まあチュールあって多少はできたかもわからないけど、やっぱりね、あの病院連れていくとなったら、やっぱりちょっと難しい子なんで、ね。まあ、それでね、鳴らします。このね、やり方がね、まずいと思われる方は多々おると思うけど、ポンさんはレオちゃんでね、やっぱり一応鳴らしてるんでね、やっぱりそこで、この子がどうかわからんけど、ね、レオちゃんも2年間で、ね、2年ちょいかな、あそこまで慣れたんで、まあ、もともとこういう状態だからね、レオちゃんも。だからね、一応自分なりにね、あの子がそこまで来れたということで、今回もね、この方を取ってやってます。まあ知らない方はようさんおると思うけどね、この動画からしか知らない方はね、りょうちゃんの動画見てもらえたらなと思います。2年間かかってます。まありょうちゃんもこんな状態だったからね、まあ、知ってはる人は知ってると思う。まあこの時、あの時もね、いろいろ言われたんですよ、結局。ほんで結局言われて今どうやねんっていう話だからね。レオちゃんもすごかったからね。はい、おいで。まあ、とりあえず、ね、時間解決ささん、解決すると思います。な。まあ、このね、紙いう方法で、ね、あの、噛んでも何もしないよういうことをね、分かってもらえるようにせんと無理かなと。な。な、レオ、あ、レオちゃんじゃ、もうちゃん。まあ、ほんまに、こういう猫ちゃん鳴らす言うたらほんまに、皆さんね、多分、こんな猫飼わないと思いますわ、ほんまに。鳴らしもせんと、もし怖いだけで済まして、ね、ただ何も触れんと、ずっと、ね、今回のムーちゃん、ポンさん2年間放置したみたいな感じは思います。ただ慣れないんですよ。思い切ってね、こういうふうにしていかんと、慣れないんじゃないかなと。まあ、レオちゃんの経験で、ポンさんはやってます。レオちゃんの時もこんなんやからね、見てもうたらわかると思うけど。な。な、おもちゃん。まあ、ちょっとずつこれで鳴らさんと仕方ないね。まあ、時間がね、解決してくれると思うけど。ね、そんな長いことしていないようにしますね。ね。このぐらいしときます。はい。ね。まあ、初めての方は、レオちゃんの動画見たってください。2年間かかったポンさんね、鳴らしてるんで、まあ、この子も2年、3年かかるかもわからんけど、ね、頑張ります。ね、何もせんで2年経ったんでね、それだけはね、皆さん、ずっと動画撮ってるんで見てやってください。ね、過去の動画でわかると思います。はい。